様、ただいま那覇空港に着陸いたしました。本日は急な機材変更が発生し、また到着が遅れ、大変ご迷惑をおかけいたしましたことを重ねまして深くお詫び申し上げます。申し訳ございませんでした。シートベルト着用のサインが消えるまでお席でお待ちください。上の棚をお開けになる際には手荷物が滑り出ることがございますので十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。なお他のお客様のご迷惑になりますので携帯電話の通話はお控えください。出発地東京は気温30度を超える真夏日となりましたが、こちら沖縄も暑くなっているようでございます。体調などお崩しになりませんようお元気でお過ごしください。今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空をご利用くださいましてありがとうございました。